昇進短冊で息の観察をしばらく行ってください。ヨーガ禅解説スタックを利用して座禅の仕方とかヨーガの瞑想の仕方とか復習をしてますが、昨日勉強したところでまず一つ重要なことは微速微にツール、自分でしている呼吸ですね、それが人にはわからないほどの静かな呼吸であること。微っていうのは、微細あるいは生命などと同じことで、それの反対は粗雑とか粗悪とか、もっと平たい言葉で言いますと荒々しい呼吸ですね。そういうものではなく微速ですから、微妙な息ですから、自分でしていて自分で気づける程度の静かな呼吸、それを続ける。そして微速微に通ずというところには、アーナーパーナサティの先、気づきの要素がないといけないということですね。外から吸っている空気が自分の鼻道、鼻の穴を通じて入ってくる。そして肺でガス交換が行われて、自分の体温でもやや温まって出てくる空気がまた自分の微動でどう感じられるか、微速かすかな息であっても息を吸っている時の微動内の感覚とか、息を吐いている時の微動内の感覚、そういうものにも気づいていく。その気づきを失っては息を潜めて行う単なる微速と気づき、サティを伴った座禅の呼吸、あるいはヨーガ、ラージャヨーガの瞑想の呼吸とは違ってきますので、霊的な意味が違ってきますから、微速微に通ずのところで主従の気づきですねを忘れないようにして、気づき意識を鮮明に保ちながら入息出息の観察を続けるということですね。ではこれから行う3呼吸の観察でね、焦点を鼻の通り道、微動ですね、そこに合わせて吸う時の空気と自分の微動の接触の感触、それから吐いていく時の出息の息と自分の微動の触れ合いの感触、それに集中して、今行っている呼吸を別にして次の入息から3回意識を今言ったようなところに置いて観察してみてください。
入足の時の空気と微動の触れ合いの感じと出足の時の空気と微動の触れ合いの感触が微妙に異なるということに気づくのではないかと思いますね。まあ、そのようなことにも気づいて、自分の体とか心の種々の活動に気づいていくこと、気づき認め受け入れ、そして執着なく手放す、そういう行をずっと続けていく、それがアーナーパーの先を深めるキーポイントになりますので、どうぞ微足微に通ずプラス気づき、そしてその気づきと覚足は本来は同じ用語なんですけれども、覚足を詳しく言いますと気づき認め受け入れ、そして執着なく手放すというふうにしていけば、その気づきの修行が執着、自分を苦しめている執着、エネルギーの弱体化に役に立ってくれるという結果をもたらすわけですね。ですから息の観察というのは自分の修行の仕方次第で深まりもすれば、深まるということは自分を楽にしてくれもするし、あとぼんやりボケーとやってると時間の無駄遣いにしかならないという結果をももたらしてしまいますので、結局気づきのありなしで修行の方向性が分かれてしまうということなんですね。では次、息を吐く段になったら体を緩めてリラックスなさってください。静かに息を吸い、静かに息を吐く。考え事が出てきたなら、それは虚、出、没。皆さんの記憶が蘇って第六式で認識されて、手放せばまた消えて、手放す時間が短ければ短いほど、その記憶にまとわりついている執着エネルギーは、それ以上大きくならないか、あるいはちょっと、エネルギーの弱体化が起きて元の記憶として戻っていく。また静かに息を吸って静かに息を吐く。しかしまた考え事が出てくる。同じ考え事が出てきたとしたなら、それは皆さんがかなり執着している体験記録としての記憶です。だからなるべく早めに A1、A2、A3、A4 とかダッシュがどんどん増える前に早めに手放す。また出た、手放す。手放しが早くなってきた。そうしたなら執着も弱まってくるということですね。そうして虚、出、没を繰り返しながらなんですが、手放しの時間が縮まれば縮まるほど、皆さんの虚出没は皆さん自身を煩わすことが少なくなってくるという瞑想の深まりが出てくるわけです。もし皆さんが虚出没のないようにですね、時間をかなり当てがってしまうような瞑想に慣れてしまうと、瞑想はかえって執着を強くするだけだと思います。座って同じことを考え続けるというのは、瞑想ではなく、ディアーナの瞑想ではなく、
迷いの思いね、瞑想の方ですね。あるいは迷って走る瞑想する方になってしまいますね。瞑想人生を送る元を作るようなものですね。ですから虚出没をじっと見つめて素早く手放す、素早く手放す、それをアーナーパーナサティにね、組み込んでいってください。入出息の観察と気づきという行法の中に虚出没にかける時間をだんだん縮めていくという方向性を持たせてほしいんですね。そうしたなら皆さんのアーナーパーナサティの覚息も深まることでしょう。手足に息を吐く段になったらゆっくり目を開けて、どうぞ体を緩めて10分ほどお休みください。しばらく正真観座アーナーパーナサティを行ってください。アーナーパーナサティ、あるいは四念処とか四念住とかも言われますが、まず息に気づき、そしてあとは四つの気づきというのは、まず体ですね。体に気づく。それから二番目として感受作用。ということは皆さんの五感ですね。弦、ミリ、絶心と言われる感覚器官を通じて外からの情報が皆さんの脳に伝えられますね。その時の作用ですから、感受作用、感覚器官で受け取るという働き、そしてそこに伴う、知覚ですね。で、体、感受作用に気づき、それから先ほど内山老師の覚息の説明に出てきました虚出没としての思いですね。現れては消えてゆく思い、考え事ですね。考え、あるいは高尚な言葉を使うと思考ですね。もちろん抽象的な思考作用だけではなく、その前の感受作用に伴う好き嫌いとか愛着憎悪である感情的なものね、感情思考といえば便利かもしれませんね。例えばこういう暑い蒸し暑い天気が嫌とか、それは憎悪嫌悪ですね。例えば扇風機つけてその近くに座ったら、ああ涼しい、いい気持ちとか言ってそこを離れたくないということになれば、それは
愛弱の方ですね。いずれ愛弱、嫌悪、どちらも執着と一言で言うことができます。そういう感情思考という、まあ、経験とその時に伴ういろいろな印象が記憶として保存されますね。皆さんの第八識と言われるところに記録されているわけです。まあ、それを一般の用語では記憶と言ってますから、感情思考が3番目だとすると、感情思考の元になる記憶のあり方。そういう記憶があるから、虚なる出没があるんだなと理解できますね。記憶があって初めてそれが呼び戻されて考え事になるわけですから。で、また考えたことは再びその時の執着の状態とともに保存されて記憶にしまい直されるわけです。ですから自分の心身として見た場合には体、それから心の方は大きく分けると3つに分かれて、まあ、体と心の中間的な感受作用、そして3番目は感情思考、4番目は記憶ですね。その4つに気づいていくわけです。で、自分の心身状態に気づいていくと、目を外に向けて私という自分意識が外の世界を他と認識した時に、知覚するいろいろな現象、万法とか諸法とか言われてますが、そのいろいろな現象も結局は、今言いましたね、体感覚、いや体感受作用、そして感情思考記憶で構成されているんです。相手の人間といっても自分と一緒ですから、やはり体持ってるでしょ。感受作用を行ってますし、それから感情思考も持ってるし、記憶も持ってるわけです。ですから構造としては一緒なんですね。ですから外の世界、他人とか他者とか自然界の現象などを、まあ、つぶさに観察するのもいいんですが、アーナーパーナサティとかヨーガの瞑想では、まず自分の心身の状態に気づくという修行をしていくわけですね。で、自分の心身状態によく気づける人は、目を外に転じた場合に相手の心身の状態とか自然界の現象のあり方などについてよく気づいて、その意味あるいは意義なども分かってくるというふうになるわけですから、まず自分自身にこそ目を向けないといけないということなんですね。その中でも最も注意すべきは、息の観察をしていてそれを妨げる要因、まあ、例えば蒸し暑いとこういう高温多湿が最大の妨げの原因になる、まあ、ちょっと弱い人たちもいるでしょうし、そうではなく、自分の感情思考の、まあ、湧出、記憶から湧き上がって出てくることね、虚出没である感情思考によって一番息の観察を妨げられる人たちもいるでしょう。人とその時の気象条件などによって違うとは思いますけれども、とにかく自分の息の観察、意識を妨げるものは何かと気づいて、それを手放す、気づいて手放すという気づきと手放しの繰り返しですね。それを明晰な意識を持って続行していくということが大切ですね。アーナーパーナサティのような修行からもちろん禅宗の座禅なども出てきたわけですから、そこで説明されています覚足とか、まあ、虚出没とかいうのは、アーナーパーナサティスッタに従ってアーナーパーナサティの行法をね、きちんとやっている人にとっては、ただ中国語を使って説明されているだけでね、覚足とか、まあ、虚出没とか漢字ね、を使って説明されているだけで、あ、記憶が蘇ったあの考え事とか、あ、それを手放すこととか、
現代的な表現で自分で確認してみれば、別に虚出没とかね、拡足とか難しいことはないんです。内容を知ってれば言葉の難しさはさほど問題ではないということですね。で、休み息を吐く段になったらゆっくり目を開けてください。You are the same.